静岡市の山あい梅ヶ島で長さ234メートルの流しそうめん大会が開かれました。10年続いたこの大会は今年で最後を迎えました。昨日台風の影響による雨の合間を縫って流しそうめん大会は始まりました。梅ヶ島の大城地区には斜面を生かし地元の竹を使って長さ234メートルの流しそうめんの台が作られました。夏休みでふるさとに帰ってきた家族連れが流れてくるそうめんをすくい上げました。大城で農業の実習体験をしていた学生たちと地元の人が協力してこの大会を始め10年目を迎えます。何が一番嬉しいですか。やっぱこうやってみんなが帰ってくることだね。ほらこの子ちゃんが卒業生だよ。あ、そう。ここはどんなところだと思ってますか。安心します。台に使う竹を切り加工してきた地元の人たちが高齢化してきたため今年で流しそうめん大会は終わることになりました。